ラスト10期ではラストベスト16ラストの試合 DJ もAre you ready? では行きましょう。バトルスタート。 Yeah。 さあどちらまで来る。さあ10期ベスト8の最後のコマ、さあどちらになるでしょうか。ウィンクゼロ vs チューキー。3、2、1、ジャッジ。ウィンクゼロ。さあこれでベスト